についてなんかそのテーマみたいなのって聞いていいですか？その犬介護っていうかお世話してる時とか、誰も同じ教育とかじゃないと理解できないとか、私関係ないっていう感じの人が多かったんで、関わってないと全然分かってくれないんだなと思って、全然違うものを書いて、ちょっと関わってるかもしれないとか、ちょっと触ってるかもしれないとか、そういう記憶とかどこかでつながってるようなイメージをテーマにしました。どこかでつながってるかもしれない。みんながそれを知ってるってことですか？見た人がそれぞれに自分の知ってる場所になってます。なんか記憶でここ見たことあるって言ってくれたら嬉しいです。けど体験としては違うってこと？みんなそれぞれ、例えば病院で働いてる人だったらあれは病院にも見えるし、そうでない人だったら小学校の時の記憶とか、学校の先生だったら自分の職場とか、そういう感じ。みんなの何かとつながる場所みたいなものを書いたんですかね？あの桜の木っていうのは何かシンボル的にあるんですか？犬を描かないで、その子と関係して一緒にいた場所の木っていうのもあるんですけど、片方の青い方の絵を小学校とかのをモチーフにしたので、小学校の校庭にの隅にある桜の木とかをモデルにしました。じゃああれは特定の場所ではなくて、誰にとっても何かと重ねられることができる風景ってことですよね。そうできたらいいな。そうなんですね。まああれ少し異世界、少しっていうか、異世界の感覚が強いから、やっぱり犬を描くとちょっとね、さまよってるみたいでちょっとかわいそうかもね。でもいいですね。そのもし犬描くんだったらステーキとかいっぱい描いたらいいな。ステーキとかいっぱいあったら犬が喜ぶね。楽しいっていうか、ふっかしたところにね、柔らかいところであったかくて気持ちよくて、お菓子とかステーキとかいっぱいあったら多分そっちの方が楽しく、楽しいね、書く方も楽しいですよね。なんか書くことがそれあれですね、供養みたいな感じになりそうですね。これはこのワンちゃんが闘病中、まだ元気だった時の、高校の3年生ぐらいから病気が見つかって、そこから看病みたいなのが始まって、大学から絵描き始めたんで、ずっとこれは多分大学 2、3年生、2、3年生の時で、少し寝ながらっていうのが始まって、見るの辛いじゃないですか、弱っていく様子って。
でもこうやって書き留めたのって何か理由があるんですか？絵を描く大学に入って何描くって最初考えた時に、うん、愛犬しか思いつかなかったっていうのを、うん、多分もう先に死ぬって分かってたので書き留めるみたいな気持ちで毎日描いてました。デッサンみたいなのが1日1万以上って決めてて、すごいたくさん自分で決めてた。はい、うーん、そうか。これは亡くなるどれぐらい前の絵なんですか？1年。あ、1年ぐらい前。しないかも。1年以内ぐらい。辛いですよね、こういうの残すのって。辛いっていう感じでもないのかな。私だったらあんまり見たくないから残そうってあんまり思わないかも。うん、でも意志がすごかったので。ああ、生きようとする意志が。うん、それを残してあげたかった。残さないわけにはいかないというか。今見てどんな風に見えますか？その時は記録として残そうと思ったんだと思うんですけど、今実際に亡くなってからこれ見ると頑張ったなっていう感じ、この子は。一緒に写真撮ったので、絵と本に、本件の、それのこととか思い出します。なんか、あれですね、吉田さんってこうやってノートもたくさん作ってるし、残したいっていう感覚が強いんですかね。整理してんですかね、自分の中で。喋るとかの方があまり得意じゃないので、喋る代わりに絵を描いたり文章を描いたりしてその方が多いような気がします。そんな感じですね。この辺の作品ってなんか卒生に通ずるものがあるなって思うんですけど、この車の方、これ見たまま描いたもの、でこうやって見えたような気がして、そのまま描いたつもり、もうおかしくなってないとっていうか、ちょっと苦しい時に描ける絵だと思う。苦しい時に描ける絵だったの。一発描きみたいで、なんかこの頃のエピソードで前に吉田さんから聞いた話でメモを撮ってたっていうのを、でメモ撮った記憶がないけどメモだけ残ってるでしょ。こういう風にメモばっかり撮って、この頃特にひどかったんですよね。記憶はないけど謎のメモとかがあって。どんなメモでしたっけ？疲れてるような感じは取りました。疲れてるようなメモでしたっけ？意味はない言葉、それともなんか報告みたいな書き記してるんですか？単語は多かったです。じゃあ文章になってないってこと？文章は見たことないです。ああ、全部単語なんだ。単語とかがポツンって残されてる感じで、ちょっと無意識の余力みたいな、体が寝てて意識が起きてる時にちょっとだけ体が動いてた時、意識がしっかりはないけど半覚醒状態ですね。半覚醒状態で体は一応寝てはなくてっていう感じ。寝てはないはず。寝てはないんでしょうね。でそういう時にこうやってうねってるように感じたんだ。じゃあこれは自分でも、まあ、なんだかわかんないからわからないっていうタイトルなんですかね。わかんない。そのままわかんないけど、まあぼんやりした感覚で描いた風景が、なんか揺らいでるような感覚があるのかな。
内田さんの中で、あの文章と文章を書くのと絵を書くのって共通点あります？違う点でもいいけど。支配してるなって。そう、操作してる。うん、支配者ではないですけど、あの逆に思った通りじゃないものが出てくる時とか、うん、思ったよりもやってみたら綺麗になったとかあるんですけど、うん、なんか普通は他人とか思い通りに全部コントロールできない、うんうん、絵の中とか文章の中でなんか操作するっていうか、うんうんうん、自分ある意味自分の中で作り上げて、うん、面白いけどちょっと不気味だなって、うん、絵とかあの物語にすると発言できるっていうか、変換してるからじゃない？でもそれって、うん、なんか物語にしても絵にしてもあのなんかちょっと変換する作業って必要じゃないですか。そのまんま直接じゃなくて、あの吉田さんの場合ってそれをそのまんま見て書くんじゃなくって、やっぱちょっと形を変えたりとかしながら変換して出てきてるじゃないですか。なんか私なんか逆にあの犬飼ってるけど、それをそのまま描くのって若干抵抗がある。なんか関係ない犬描いたりする。その違いは何なんですかね。でもなんか直接描いた方がいいんですかね。場面によっては直接描きたくないとか、うんうんうん、あの子でしょって言われてもいや違うって言ったりする時はあります。まあ安全じゃない場所だったらね、うん、じゃあ愛犬は安全な場所で、で何かちょっと不穏な雰囲気があるところはだから誰もいないんですかね。その分時間が長いんだけど、犬はもう生まれつき分かってるんだって。どう愛したらいいかとか与えてくれるでしょ、いっぱい。だから短いんだって。そういう記事とか読むの好きね。でもそうかなって思いますよね。なんかすごく大事な時に共感したりするでしょ。あれすごい不思議だなと思って、普段全然寄っても来ないんだけど、あの、うん、なんか私の友達がいきなり亡くなったことがあって、で、あの突然死だったんですけど、理由が特になくって、でその時にそのうちの犬もその友達と仲良かったんですよ。で1週間前とかにも会ってて、でまあ分かるはずないんだけど、私が部屋でこう静かにそれ聞いて静かにしてたら、もう遠吠えしだして、で玄関のとこ行って、でなんかね分かってるんですよ。
だから分かってないけど、一番大事な部分分かってんのかなと思って。愛情とか。すごい。うん。そういう感覚が素晴らしいって思います。そうですよね。しかもそれを結構全身全霊で表現してくれるから、かけがえがないですよね。特にボーダーコリーなんて頭いいからね。すごい。うん、頭いいから。より共感できるんじゃないのかな。分かってるんです。分かってるんだ。分かってるんだと思う。